それほどでもないゲーマーチャンネル。ゲーミングパソコンって何を選べばいいのへん。ゲーミングパソコンが欲しい。急に何なのだつむぎ。ずんだもん。私もゲーミングパソコンが欲しいよ。だから急に何？どうしたのだ？学校でマインクラフトを使った授業があるんだけど、友達がさ、家でもやろうって誘ってくれてさ。学校の授業でってことは、教育版マインクラフトってやつかな？それで？アーシも任天堂スイッチでやるって言ったら、パソコンじゃないとできないって言われたんだよね。だからアーシもゲーミングパソコンが欲しい。なるほど、理由は分かったのだ。マインクラフト用のパソコンだったら、そんなに強いパソコンじゃなくても、プレイするだけなら問題ないと思うのだ。と、言われても、パソコンのことってよくわからないからさ、どれ買えばいいの？大抵のもので大丈夫だから好きなの買え。そんなこと言わないでよ。ずんだもん。売ってる種類も、売ってるお店もいっぱいあってよくわかんないんだよ。確かに、一昔前に比べるとパソコンショップも増えてるから、ある程度知識がないと選ぶ基準もわからないかもしれない。そうだ、ずんだもんパソコン組んでよ。ずんだもんが今使ってるパソコン、自分で作ったって言ってたよね。なら。CPU のスペックはインテル入ってないとダメなんだ。インテル入ってなくてもいいなら AMD の方が案外速度あるんだ。インテル入ってないとダメならワールドライクいらないよね。ゲームする気なら背後でいけるから数字代あたり探してみる。グラボはエントリー向けのグラボで RTX の50番内で判断します。マインクラフト以外に 3D ゲームやるなら60以上欲しいけど RTX を60番内にするだけで予算がかなり上がるから予想なんだね。RX6000 でもいいね。3万円切ってるらしいからかなり大金のグラボの一つだと思うんだ。メモリは最新特の DDR も行きたい。個人的には DDR よねと思うけど DDR も残したいならその DDR も用にしておかないとダメなんだ。そうなるとインテルはいいけど AMD だと AM スピットになるから CPU を70万台以上にしておかないとダメだね。自分で作る気合が見えない。だったら AM4 の AMD にしておいて3年ぐらいラウンチできるんだ。せっかくだから5年を使いたい。AM4 とソフトウェアグラボで5年はいけると思うけど PCIe 5は使えないから数年後にはパワーフックの可能性もあるのだ。PCIe 5がグラボに与える影響少ないらしいけど RTX5000 万台かどうなるかわからないからベストなことは言えないのだ。ストレージはゲームだけ消してしないなら SSD に行っては Wi-Fi ってもいいけどゲームを消して増やしてするのは面倒ならもうちょっと容量の大きい SSD でもいいと思うのだ。ゲーム以外のファイルを外付けストレージで十分だけど僕みたいに動画編集をするなら内蔵の方がストレスはないと思うのだ。さっと S 速でもいいなら SSD の予算を抑えられるけど容量を取るならまだまだ HDD もいいと思うのだ。ゲームや OS は SSD に入れてファイルや素材などは HDD に入れるというのはまだまだ一般構成なのだ。電源はどうする？自分でやっとからいじゃないなら最初の構成に合わせるのが悪いと思うけどもしかしたらグレードアップするかも。タコ電源は容量大きい方がいいね。まあ電源は保証期間長いし予算が確保できるならある程度容量が大きいのを選んでもいいと思うのだ。ケースは何がいい？個人的にはメンテナンスしやすさも関係大きいケースをおすすめしたいのだ。場所と少ないなら小さいのから探すけどそれでも色々のミニタワーにしておくと良いと思うのだ。OS は Windows 可能は悪いけど OS さえ基準なら文字とかにしとく。Steam のゲームはメインなら SteamOS でもいいね。フリーでいいなら OS も選択肢が多いけどでも一般の授業のことを考えると Windows の方が悪いかな。全然何言ってるかわからないんだけど。ちょっと意地悪だったのだ。ごめんよ。でも詳しく説明するのは構わないのだけどもかなり長くなるから僕としてはパソコンショップで買うのをおすすめするのだ。僕が組み立てるより値段も大きく変わらないだろうし何より保証がつくから安心して使っていけるよ。おすすめのパソコンショップはかなたかリアあたりに聞けばよいと思うのだ。この前ディアにおすすめのパソコンを聞いたらさ、マウスコンピューター様以外買ってはいけません。わかりましたね、つむぎ。としか言わないからさ。そうだったのだ。あいつ最近マウスコンピューターのパソコンが当たったからしばらくはマウスコンピューターのことしか言わないと思うのだ。でもマウスコンピューターのパソコンは評判良いからマウスコンピューターは正解の一つではあるのだ。ディアを信じてないわけじゃないけどせっかくなら納得して選びたいって欲があってさっきずんだもんが言ってたことも全然わからなかったからどうせなら色々と知ってから買いたいよ。なるほど、わからなくもない話なのだ。わかったのだ。じゃあ僕と一緒に買うべきパソコンを考えてみようか。よろしくお願いします。今更なんだけどゲーミングパソコンって何？普通のパソコンとは違うの？いや、ゲーミングってついていてもクリエイターってついていたとしてもパソコンはパソコンなのだ。仕事などで使われる事務用途のパソコンに比べて比較的性能が高いパソコンに対してつける名称、まあラベル付けだね。ゲーム用途向けっていうのを分かりやすくするためにメーカーがつけてくれた広告表示とも言えるのだ。パソコンのみならずキーボードとかマウスとかモニターにもゲーミングってつけて主にゲーム用途向けの製品ですよって分かりやすくしてくれているのだ。じゃあゲーミングってついていても動画編集はできるし他のこともできるってこと？もちろんできるのだ。事務用途のものより性能いいからワードとかエクセルの動きもサクサクになるよ。なるほど。じゃあゲーミングパソコンとかクリエイターパソコンっていうのは総じて性能の高いパソコンのことなんだね。
ゲーミングって名称付けは2000年あたりからだけど、それ以前のパソコンでもゲームはしてたからね。ゲーミングって名前がつく前はハイスペックパソコンとかハイパフォーマンスパソコンとかのラベルで売ってたのだ。じゃあパソコンでゲームしたい時ってゲーミングパソコンって名称がついてなくてもできるの？パソコンのスペックが足りていればできるけど、今の時代はゲーミングってついていないと厳しいパターンが多いね。前提としてゲームや動画編集などはマシンパワーが必要な作業だから、高性能なパソコンが求められるのだ。イラスト制作は少し性能が低いパソコンでもできるらしいけど、作業が重いと描いてる最中のストレスがすごいから、結局は良い性能のパソコンが欲しいよねって話らしいのだ。オフィス向けのパソコンってどういう用途のパソコンなの？主にオフィスソフト、マイクロソフトのワードやエクセルの運用が主なやつだね。あとは YouTube などの動画視聴とか通販利用とかのネット利用もこの範囲に入るのだ。オフィスソフトや通販利用はゲームに比べれば動作が軽いので、ゲーミングやクリエイター向けといったハイスペックパソコンの性能は必要ないよねって感じなのだ。でもゲーミングってついているパソコンの方が性能がいいんでしょ？だったらオフィス向け用途でもゲーミングパソコンの方が良くない？もっともな質問だから実物を見ようか。これがつくもで売っているスタンダードデスクトップパソコン、つまりオフィス用で売ってるやつ。パソコン本体だけになるけど約9万円で、こっちがゲーミングパソコンで売ってるやつ。こっちも本体のみだけど約17万円全然値段も大きさも違うね。で、こっちがドスパラのオフィス用パソコンで売ってるやつ、約8万円で、こっちがドスパラのゲーミングパソコンで売ってるやつ、約14万円。こっちも結構値段変わるね。何が違うのこれ？パソコンケースの大きさの差とかなの？箱の違いも値段の差異だけど、中で使われているパーツも違うね。オフィス用パソコンはつくもの方はライゼン CPU で、ドスパラの方はインテル CPU になってて、ストレージ容量の差と Windows のホームかプロかで値段の差異が出てるのだ。ゲーミングの方は同じライゼン CPU だけど、CPU グレードと GPU の性能差が値段の違いになってるね。わからないよ。まあ、パソコンパーツは興味ないとわからないよね。僕も昔はそうだったから気持ちはよくわかるのだ。単純に値段が高いイコール性能が高いで大丈夫なのだ。ちなみに15万円ぐらいのパソコンが最高峰の値段なの？いや、今表示してるのはミドルスペックぐらいのパソコンだから、そこそこ良いやつぐらいかな。まだ高いのあるの？パソコンの値段は車と一緒で、求めれば再現はないのだ。とりあえずここの例だけでもパソコンの値段の差異が見て取れると思うから、仕事用のパソコンをゲーミングパソコンのような高性能のやつで揃えきるのは難しいのは分かったと思うのだ。ちなみにめちゃくちゃ性能の高いパソコンってどれぐらいのパソコンになるの？一例になるけど、パソコンショック7の ZEFT G54DX とかかな。お値段なんと77万円。77万円。パーツのアップグレードをしたらもっと高くできるのだ。もっと高くできる？もう車じゃんこの値段。中古車買えちゃわない？誰が買うのこれ？わからないのだ。少なくとも僕ではないのは確かなのだ。大は小を兼ねるから、性能の高いものを買うのは間違いとは言えないのだけども、こんな化け物みたいなパソコンを買っても性能を持て余してしまったらもったいないのだ。だから過剰な出費をしないように用途に合ったパソコンを選ぶのが大事なのだ。過剰な性能で値段の高いパソコンを買っても性能をフルに使わなかったら純粋にもったいないからね。1万円でも浮けばさ、その分をモニターやスピーカーを良いものにしたり、そもそも別のことに使えるからね。とりあえずちゃんと選ばないといけないのは分かったよ。じゃあさ、アッシュみたいにパソコンのパーツについてよくわからない場合は何を基準に決めたらいいの？ゲーム用途なら今やりたいゲームのスペックで決めるのが手っ取り早いね。 ET をパソコンショップの大手であるフロンティアだと特定のゲーム推奨パソコンって表示して販売してたりするのだ。パソコンのスペックの見方がよくわからないって時はこういった表示を基準に決めるとわかりやすいと思うのだ。あとは購入前に事前に相談するとかね。販売店に事前に電話するとか？そうそう、事前に相談してこういう用途で使いたいって伝えて、どれぐらいの値段のパソコンが必要かを教えてもらうのだ。電話以外でも LINE とかホームページ上やメールでの問い合わせがあるところもあるのだ。パソコンは安い買い物ではないから、購入時にしっかりと相談して決めるのはめっちゃ大事なのだ。ただ目
的をしっかり想定しないと何を相談すればよいのかもわからないと思うのだ。だからパソコンを買うときは用途をしっかり決めるのも大事なファクターになっているのだ。じゃあアーシの場合はどういった感じで相談するの？じゃあちょっと考えてみようか。パソコンを買う目的は？友達とマインクラフトがやりたい。マインクラフトがプレイできればいいのだ。アーシもずんだもんたちとスト6もやりたいかな。あとアーシは PS5 も Xbox も持っていないから、来年発売するモンハンができるならモンハンもやりたい。どんどん出てきたな。まあマインクラフト以外のゲームを考えるとやっぱり15万以上のパソコンになると思うのだ。やっぱりそれぐらいはかかっちゃうんだね。さっき少しパソコンの値段見たけど、目安にできる値段表みたいなのはないの？よく言われているテンプレの値段帯がこれだね。軽めって何？あと 4K レイトレーシング。軽めっていうのは一昔前のゲームとかだね。マインクラフトもそうだよ。 4K とかレイトレーシングっていうのはまあざっくり言うとゲーム映像をきれいに見るための項目だね。最新のゲームをプレイするだけならミドルでも遊べるけど、最新のゲームを最高の画質で遊びたいとか最高の画質で配信したいとかになってくるとハイエンドのパソコンが必要になるって感じかな。じゃあ最新のゲームを最高の画質で遊びたい場合は77万円必要ってこと？いや、さっきのはハイエンドパソコンの中でもかなり高額な方だから必ずしもあそこまで値段を出さなくてもいいのだ。だけど来年出るモンハンワイルズを最高画質で遊ぶなら30万円ぐらいは欲しいね。それでも30万円からなんだ。これさ、言っていいのかわからないんだけど、これなら PS5 か Xbox の方が良くない？そうだよ、モンハンワイルズを遊ぶだけならゲーム機の方がいいよ。あ、やっぱりそうなんだ。だけど紬の場合は Java 版もしくは教育版のマインクラフトをやるって目的があるからパソコンを選んだ方が無難って感じになってるね。そうか、用途によるんだね。そう、まあマインクラフトが目的でなかったとしてもゲーム機よりパソコンを選ぶ理由っていうのは確かにあるから、やっぱり目的に沿ったものを選ぼうっていう話になるね。じゃあモンハンの必要スペックを基準にデスクトップパソコンを探してみようなのだ。ずんだもん、待って、ノートパソコンじゃダメ。どうして？ノートパソコンだったらモニターやキーボードもついてるじゃん。デスクトップパソコンだとモニターを別に買わないといけないし、キーボードとかマウスで場所を取るじゃん。パーツや配線が多くなるのが煩わしいという気持ちは理解できるし、できることなら机をすっきりさせて使いたいという気持ちもわかる。でもダメ。少なくとも僕の目が黒いうちは知り合いにゲーム用途のノートパソコンは買わせない。そんなにダメなの？理由は？どうせ持ち運ばないから。ノートパソコンの利点は紬の言ったようにキーボードとモニターがオールインなことと持ち運べることだと僕は思う。その利点は理解できるし、用途によってはデスクトップよりノートをおすすめすることはある。だけどゲーム用途で買うパソコンはまず持ち運ばないでしょ。持ち運ぶ未来が見える？持ち運ぶ計画でもある？プレステ持ち運ぶか？ Xbox 持ち運ぶか？ニンテンドースイッチはまあワンチャン持ち運ぶかもしれないけど、でもゲーム用のノートなんて持ち運びたくないと思うのだ。だって10万以上するんだよ。おいそれと持ち運んで壊したくはないはずなのだ。それはまあ確かに高価なものだから雑にも持てないからね。そうでしょう。だからゲーミング用途のパソコンはデスクトップパソコンがおすすめなのだ。おすすめっていうか明確な理由がない限りはデスクトップ一択なのだ。わかったか？はい、デスクトップパソコンから選びます。まずゲーム用途にパソコンを買おうって思った時に調べるのはやりたいゲームのスペック表なのだ。スペック表は公式ホームページか攻略サイトか Steam ならストアページにあるので好きな場所から引っ張ってこよう。ってことでモンハンワイルズのスペック表はこちら。呪文か何か？いや、モンハンワイルズのシステム要件なのだ。いろいろ書いてあるけどゲーム用途で大事なのはこの2つ。プロセッサー CPU とグラフィック GPU の2つ。基本的にはここが足りているかどうかで判断するのだ。最低と推奨ってあるけどどういうこと？これはそのままの通りでゲームを動かすために最低限必要なスペックとプレイするのに推奨されているスペックだね。プレイするだけなら最低のスペックを満たせればいい？その通りなのだけど
本当に最低限のスペックになるから、ゲーム体験は著しくつまらないものになる可能性が高いのだ。前から使っているパソコンと照らし合わせるならまだしも、これからパソコンを買おうってユーザーが参照する項目とするのはおすすめしないのだ。紬は新しく買おうとしているから、推奨に近いパソコンを求める方が良いのだ。スペックが低い方が安く済みそうって考え方じゃダメかな。ダメとは言えないけども、最低スペックでパソコンを探すとなると中古になると思うのだ。探せば8万円ぐらいから要求を満たすものはあると思うけどね。でも中古は考え方が変わるし、博打要素もあるし、長く使うという視点では見えないから、素直にはおすすめしがたいのも本音なのだ。中古は保証ないの？大体の中古販売の保証が1ヶ月かな。長いところだと3ヶ月くれたりするけど、半年もないんだね。実は車の中古販売も同じぐらいの保証期間なんだけど、機械としての実績も歴史もないから中古パソコンの保証は短く感じると思うのだ。紬の場合は中古パソコンを買って何かあっても僕たちが見てあげられるというのはあるけど、新品だと避けられた出費が出てきちゃう可能性は出てくるからね。あとはっきり言うと、中古でいいのかなと思ってる時点でやめておいた方が無難なのだ。あ、迷ってる理由が値段ならやめとけみたいなやつ。まあそうだね。あとなんだかんだで保証は心強いよ。新品パソコンなら1年以上はくれるところが多いからね。保証はパソコン初心者とか上級者とか関係なしに安心して使っていける要素なのだ。わかった。ごめん、途中で遮って続きをお願いします。 OK。 じゃあ今回は推奨の方で見ていくのだ。まずプロセッサーから見ようか。まずインテルから。このプロセッサーというのは CPU のことで、パソコンの情報処理の根幹を司るパーツのことなのだ。よくパソコンの頭脳って呼ばれてるところだよね。そう、頭脳と呼ばれているだけあって、このパーツが貧弱だと全体的に動作が重くなるから、軽快なパソコン作業を求める人はできるだけ性能が高い CPU を積みたいところなのだ。今使用の CPU はインテル、ハイテル、ノインテル CPU と、その対抗馬として君臨する AMD CPU の2つで、このインテルコアシリーズと AMD ライゼンシリーズが各社の代表的な CPU になっているのだ。まあインテルはコアウルトラという新しい CPU 出したけども、まだまだ出たばかりだから今回は割愛するのだ。今はまだミドルスペックの CPU を買おうと思ったらインテルコアか AMD ライゼンになると思うのだ。 AMD って最初に紹介してくれたオフィス用のパソコンとかゲーミングパソコンに使われてたよね。インテル、ハイテルは聞いたことあるけど AMD ってあんまり聞いたことないな。語呂がいいからね、あのキャッチコピー耳に残ると思うのだ。でも AMD CPU の方もプロ棋士の藤井聡太さんを起用したりとインパクトのある CM を出してたりするのだ。すごっ。名実ともにインテルのライバルだから、学校のパソコンにも使われててもおかしくないから今度調べてみるのだ。わかった。では軽くだけど CPU の見方を説明するのだ。まずインテルから。インテルコア i5-12400 であると思うんだけど、インテルコアまでは CPU の名前 i5 の部分がランク、12400が世代とグレードになってるのだ。インテルコアまではインテルが作ったコアシリーズという名前だから、このまま名前で覚える。 i5 がランクなのだけど、他に i3、i7、i9 とあって、数字が大きいほど高性能で値段も高くなるのだ。ゲーム用途に使われるのはだいたい i5 か i7 だね。ランクが最高の CPU でなくてもゲームができるんだね。CPU の性能も年々上がってるからね。で、12400の12の部分が世代。この CPU の場合、インテルコアの12世代目って意味なのだ。 CPU は世代が高ければ高いほど最新なので、世代に比例して性能も上がるのだ。上がってるはずなのだ。なんか歯切れ悪くない？まあこの辺はいろいろあって、ともかく世代が高いほど良いってことなのだ。で、400の部分がグレード。ここの数字が高いほど同世代の中で高性能って意味だから、12600の CPU があったら、この12400よりグレードが高いってことになるのだ。なんか製品の名前の中に意味を詰め込みすぎじゃない？そんな詰めることある？まあその気持ちはよくわかるのだ。ただ慣れると楽だよ。覚えにくいアルファベットと数字の羅列にされると、最新かどうかわざわざ調べないといけないからね。そんなもんなのかな？
今でも十分覚えにくいんだけども、12の部分が世代ってことは11より新しいってことだよね。もう一つ書いてあるインテルコア i5-11600P ってやつより、こっちのインテルコア i5-12400 の方が新しいってことで合ってる？そういうこと。なるほど。じゃあ12世代の方が11世代の方より製品のグレードが低いけど、世代が新しいから11世代の高いグレードと同じぐらいの CPU になってるってこと？そういうこと。世代が新しい方が性能が高いからね。インテルコア i5-11600P の K の部分は何？インテルの K モデルはオーバークロック対応のことなのだ。オーバークロック？まあまあ、今は気にしなくてもいいよ。とりあえずアルファベットがついているのはついていないやつと違う要素があるって覚えておくといいのだ。K 付きは特殊な使い方ができるけど、別に普通に使える CPU だから気にしすぎなくて OK なのだ。了解。 AMD の方もほぼ見方は同じ。 AMD Ryzen 5 5500の方で見るね。 AMD Ryzen が名前、この部分がランク、5500が世代とグレードになってるのだ。 AMD Ryzen のランクは Ryzen3、Ryzen5、Ryzen7、Ryzen9 とインテル CPU と同じ感じでランク分けされてるのだ。で、5500の5000が世代、500がグレードだね。じゃあ AMD Ryzen 5-3600X より AMD Ryzen 5-5500の方が世代が新しいってことだね。そう。ちなみに Ryzen CPU の方の X の意味は X がついていないモデルより高性能ってことになるのだ。ただ性能が上がる代わりに消費電力も上がるから、低電力を求めるユーザーは避けるモデルになるのだ。ライゼンの方も意味を詰めまくってるね。そうだね。慣れるまで時間はかかると思うけど、何度か意識してみれば慣れてくると思うのだ。インテルコアは12世代で AMD ライゼンは5000世代が最新なの？いや、2024年12月現在ではインテルコアは14世代、 AMD ライゼンは9000番台が最新なのだ。じゃあ最新の CPU を積まないとモンハンマイルズができないというわけじゃないんだね。そうそう。だから数年前のパソコンでもスペックが足りていればモンハンマイルズは動くはずなのだ。ここに書いていない CPU でもモンハンマイルズがプレイできる可能性があるってことだよね。例えば10世代の CPU でもインテル Core i9 クラスなら書いてある CPU と同等かそれ以上の性能を出すのだ。具体的にはインテル Core i9-19900 とかだね。 AMD CPU はライゼンシリーズが2017年に出たモデルということもあって、世代差の性能差が大きいから 3600X や5500に近い他の世代を割り当てるのが難しいのだけども、ライゼン7、3700X やライゼン5、5600などもミドルパソコン向けの CPU で売り出されていることが多いから、ここの数値より低くなければ大丈夫だと捉えていいよ。またいっぱい数字が出てきた。イメージがつかみきれない場合はドスパラなどが出してくれている比較表があるから、こういう数値を参考にするといいかもね。 CPU 比較とかで検索すると出てくるよ。めちゃくちゃ便利じゃん。大体のサイトで性能が高い順になってることが多いから、目的の CPU 型番の前後を調べて比較してみると分かりやすいと思うのだ。自分が使っている CPU がどれぐらいの性能なのかとか、目的のゲームの推奨スペックに比べてどれぐらい違うのかとか調べてみるのも面白いと思うのだ。じゃあ今使っているパソコンが Steam のシステム要件とは別の CPU を使っているパソコンだった場合でも、調べてみれば性能は劣っていない可能性もあるんだね。そういうこと。今のパソコンを諦めなくても済む場合があるから、しっかりスペックを把握して使っていくのをおすすめするのだ。逆から見るとスペックが足りない場合は気合や根性ではどうにもならないから、諦めて新しいのを買う必要があるってことでもあるのだ。そうだよね。機械に筋トレとかないもんね。そう、機械は無常、数字通りに動く絶対数値マンなのだ。じゃあ次にグラフィックの項目だね。グラフィックは求める映像処理性能を表している項目で、主に GPU やグラフィックボードと呼ばれるパーツのことだね。グラフィックボードは略称でグラボ、またはビデオカードとかと呼ばれたりしてるよ。グラボは聞いたことあるけど、GPU は聞きなじみがないかもしれないけども、 GPU が情報処理を担当してて GPU が映像処理を担当している部分になるのだ。ゲーム用途に使われているのはこういうパーツだね。 CPU もそうだけど基本内蔵されているパソコンパーツだから
実物を見たことない人もいると思うのだ。これスマホよりでかくない？全部のパソコンに積んであるものなの？細いパソコンとかにはどう考えても積めなくない？っていうかノートパソコンにも積めないよね。もっともな疑問だけど、説明すると長くなりそうなので簡単に言うと、形を変えて全部のパソコンに積んであるよ。ここに表示しているのはデスクトップ用の GPU だけども、ノートパソコン用の細くて小さいものがあるよ。 GPU がないとモニターに映像を出力できないのだ。もちろんこの動画を見たり Amazon プライムでアニメを見たりもできないのだ。じゃあ足のスマホにも GPU って積んであるの？もちろん GPU どころか CPU だってメモリだって積んでるよ。スマホは超小型化したパソコンだと捉えていいのだ。なるほどね。分かったような、分からないままのような。まあとりあえず Steam のシステム要件のグラフィックの項目は映像処理のパーツにこういうのを求めてますよってことなのだ。ここの項目も CPU と一緒で、ここに書いてある性能の GPU と同等かそれ以上のパーツを求めてますってことなのだ。なるほどね。じゃあここに書いてある性能以上の GPU を積んでいるパソコンを買わないといけないんだね。そう、 GPU はゲームをプレイする上では CPU 以上に大切なパーツになるから、 CPU よりシビアに見ないといけない項目なのだ。 GPU の方は主に NVIDIA という会社が作っている GeForce シリーズと AMD が作っている Radeon ってシリーズが覇権を争っているのだ。 NVIDIA ってインテルとか AMD とかと違う会社？そう、パソコンのグラフィックパーツを作っている GPU 界隈においての鉄板企業だね。 NVIDIA は GPU 界隈での王様と言っても過言ではないよ。へえ、NVIDIA ってすごい会社なんだね。ところで AMD は CPU だけじゃなくて GPU も作ってるの？そうなのだ。 AMD はすごくて CPU も GPU も作ってる会社なのだ。インテルは作ってないの？作ってるけどいい、今は忘れろ。なんで？ゲーマーにとってはインテルの GPU はメジャーではない。少なくとも2024年の今は忘れていい。インテルアークはしばらく忘れろ。インテルアークが何なのかわからないけど、わかった、忘れます。話を戻すのだ。 GPU の方は NVIDIA GeForce RTX 4060 VRAM8GB の方で見るね。 NVIDIA が会社名、GeForce RTX が名前、4060 VRAM8GB が世代とグレード、そしてカップ内は VRAM の容量。 RTX は正確には特徴を表す記号なんだけど、今現在は GeForce RTX と一緒に覚えて特に問題ないのだ。 RTX VRAM。どんどん新しい用語出てきて混乱するよね。もうちょっと頑張るのだ。紬。 NVIDIA という会社が GeForce RTX というシリーズの製品を作ってて、4000が世代で60の部分がグレード。 RTX のグレードは50、60、70、80、90とランク分けされてるのだ。 VRAM の詳しい説明は今回は省くけど、世代もグレードも VRAM も数字が大きければ大きいほど性能が良い製品なのだ。RTX4060 の他に RTX4050 や RTX4070 とかがあるってこと？そうそう、グラボはこのグレードによってかなり性能も値段も変わるパソコンパーツになってるのだ。じゃあもう一つの RTX2070 スパっていうのは、今紹介してくれた RTX4060 より世代が下だけど70だからグレードは高いってこと？そうそう、当時は2070スーパーは同世代の2060よりグレードの高いグラボだったけど、世代が更新されたことによって4000番台の60ランクと同じぐらいになったってことなのだ。2070についてるスパっていうのは2070無印があったのだけど、2070無印より性能が高いってことを表しているのだ。 CPU ほどじゃないと思うけど、グラボも名前に意味を積み込みまくってるね。これも慣れれば見やすくなるはずなのだ。AMD の方は AMD Radeon RX6700XT VRAM12GB。 AMD が会社名、Radeon RX がシリーズ名、6700XT が世代とグレード。 AMD が作った Radeon RX というシリーズ名、その6000番台の世代という意味で700の部分がグレードなのだ。正確には RX は別の呼称になるのだけども、大体ついてるからラデオンとセットで覚えても問題はないのだ。XT
T は CPU の X 同様で無印より性能が高いことを表すアルファベットになっているのだ。 AMD ラデオンの方も数字が高いほど性能が高いってことでいいんだよね。その通りなのだ。じゃあ違う会社の製品ではあるけど RTX4060 と RX6700XT って同じぐらいの性能ってことなの？まあそうだね。少なくともモンハンワイルズ開発スタッフはそう見ているみたいだね。実際には紬の言う通り違う会社の製品だから純粋な性能比較ってのは難しいのだけども、とりあえずこれぐらいの GPU の性能なら推奨スペックを満たすと表示しているわけだね。へえ、なるほどね。全然わからないわ。まあそうだよね。今日言われて今日理解しようってのも無理な話なのだ。とりあえずだけどゲームの推奨スペックを起点にパソコンを探す場合はこの数字を基準にして探しましょうという話なのだ。パソコンショップに相談する際にやりたいゲームを伝えた方がいいのもショップの人が要求スペックの数字を参考にしたいからなのだ。あ、なるほどね。アーシがわからなくても店員さんがわかるからちゃんと用途を決めておいた方がいいんだね。ちなみにやりたいゲームが2個以上あった場合はどうするの？より要求スペックの高い方のゲームを元に考えるのだ。今回紬がやりたいゲームはマインクラフト、スト6、モンハンワイルズだったわけなのだけども、この散歩のゲームならモンハンワイルズが一番要求スペックが高いのでモンハンワイルズを参考にして決めるのだ。やりたいゲームが複数ある場合でも全てお店の人に伝えたら一番スペックが高いゲームを調べてくれると思うのだ。大雑把な予算を決める時でも要求スペックが決まってた方が分かりやすいからやっぱり用途を決めるのは大事なのだ。正直まだ要求スペックとかパッツの違いについてはよく分かってないけど用途を決めるのが大事という話はよく分かったよ。ってことで次回はこのスペックをもとにオンラインパソコンショップを見に行こうなのだ。了解、よろしくね。マインクラフトにバージョン違いがあることを最近知った。それほどでもないゲーマーチャンネルだよ。